みんな新曲アップお疲れー今回のもいい感じだね昨日アップしたばっかりなのに再生数20万いってるしうんコメントもいっぱいあこの人前もコメントくれた人だもう見てくれたんだ <laughs> エナってば何ニヤニヤしてるのいいコメントでもあったまあねそういえばエナコンクールの絵はできたのコンクールさ、絵のコンクール結構本格的なやつなんだえエナってコンクールとか興味あったんだまあ絵描きとしてはねやっぱりそういうところで認められてこそ っていうのもあるじゃん一週間前に作品出したから結果はもうちょっと待つことになると思うけどいい結果が出るといいねうんありがとうただいまーうん学校疲れた。 早く着替えて、次の曲の構図ねっとこ。え渋谷アートコンクール。応募していたのか。お母さんちょうだい部屋で見るから結果、 ついに来たんだ。大丈夫だよね。何枚も書いて、書き直して、一番いい絵を送ったんだから。きっと。え嘘。何の章にも引っかからなかったの 入選もなしじゃあやっぱりそんなことないあいつの言うことなんて信じないそれにちゃんと私の絵を認めてくれる人だっているニーゴの MV にもあんなにコメントがついてるんだから この人だって <music> え <music> 何それじゃあ。 私の絵は、どうでもいいってことニーゴの曲がついてない。私の絵は。えな<ナ>。何勝手に入ってコンクールの結果が来ただろう。どうだったんだはそんなの、あんたに関係ないでしょそれとも、 私を笑いに来たのせっかく応募するだけ無駄なんてご親切に忠告してくれたのにそれも聞かずにコンクールに応募したからああ落選したのか <laughs> だから何絵をやめろって言いたいの何度も言うが好きにすればいい絵を描くのは自由だだがお前が画家になりたいのなら。 今のようなな苦悩がずっとと続くことになる才能がない者が才能ある者と同じステージで渡り合っていくということはお前が思っている以上に辛いものだそれだけは覚えておけ私が思ってる以上に辛いそんなことそんなことあんたに言われなくても私がい だけ頑張って書いていも見てもらえなくて見てもらえても何の魅力もないって言われてそれがどれだけ辛いかなんてあんたよりずっと分かってるってだって私は持ってないあんたたちみたいな才能なんて持ってないから